隊員の特徴を説明しておく。ゾンビーゾンビーゲイハーダー。サメの魔人、壁の中や地面、どんな場所でも泳ぐことができる。こいつは短い間なら悪魔の姿にもなれる。暴力の魔人、本来魔人になると悪魔の時よりも弱くなるが、こいつは魔人でも強すぎるから毒が出る仮面をつけさせている。何があってもこいつの仮面は取るな。そこのジョーちゃん、逃げた方がいいよ。人間が噛まれるとゾンビになっちゃうよ。なんだ、悪魔か。雲の悪魔、普段は人間のような形をしている。人の姿に近い悪魔は人に友好的だが、悪魔は悪魔だ。感触で人を殺すぞ。天使の悪魔、こいつは特殊な悪魔で人に敵意はないが近づくな。触れると寿命を吸い取られるからな。そこの君、ハンカチ持ってない。よく僕に近づけるね。触れられたら寿命短くなるのに。布越しだったら大丈夫なんだろう。いった。